はい、社長部長の YouTube です。本日はですね、スチール社のバッテリーチェーンソーのご紹介をしたいと思います。バッテリーツールはですね、エンジンと違って非常に音が静かでですね、混合燃料なども使用しないので燃料の保管も楽で、使いたい時にこのバッテリーを入れるだけで簡単に操作ができるということで、使用用途によってかなり幅広いユーザーの方に使用されている機械なんですよね。エンジンチェーンソーのトップブランドであるスチール社もですね、バッテリーツールを数多く出してますので、本日はこのバッテリーチェーンソーのご紹介をしたいと思います。MSA120C-B 本体の質量が 2.3kg、 バッテリーバーチェーンを含んだ質量が 3.9kg、 バッテリーはリチウムイオン 36V バッテリー、充電時間は 80% までが135分、 100% までが180分、満充電の時の駆動時間が約40分となっております。推奨バーの長さ 30cm、 チェーンピッチが4分の1インチピコ、ドライブリンクのゲージは 1.1mm、 騒音レベルが 83dB、 メーカー希望小売価格が本体プラスバッテリー1個プラス充電器が税別で 39,800円、本体プラスバッテリー2個プラス充電器で 43,800円となっております。ガイドバーの長さ 30cm なんですよね。ガイドバーのですね、厚みが最近よく増えてきてる 1.1mm という厚みになってます。力とかですね、そういうのバランスを考えて薄くすることによって非常に切れ味がいいんですよね。これですね、クイックチェーンテンショナーと言います。工具を使わずにですね、簡単にチェーンの交換張りができるんですよね。レバーをですね、上げてもらって緩めます。通常交換などはプラグレンチが必要なんですけど、必要ないんですよね。こう取りますよね。でこれでチェーンの針が調整できるようになってますよね。で取り外します。こんな感じですね。でバーとチェーンと離れますんで、で取り付けもですね、非常に、簡単で、こんな感じですね。である程度針の調整をしてもらって、この調整のレバーを回すとフィットつきますね。でこの状態で締めていただければ、で最後に確認ですね。これで非常に簡単に、交換と針の調整ができますね。チェーンのブレーキになりますね。バッテリーの挿入なんですけど、2段階になってます。1段階、この状態では電源が通電してないので、移動するときとか、中にホコリが入るのを防ぐような働きがありますので、まあ、もちろんこの状態落ちませんので、まあ、運搬のときに使っていただければいいと思います。で実際作業するときはもう1段階入れた状態ですね。この状態で、次は作業できますので、で、始動はですね、ロックアウトレバーを握ってもらって、このトリガーを握ります。前のチェーンブレーキが必ず手前側に来ていることが条件ですね。これ前だとこの2つを握っても回りませんので、自動でですね、離した後チェーンブレーキがかかりますので、惰性で回らずにすぐですね、作業終わっても置くことができますので、非常に使いやすいと思いますね。チェーンオイルですね、これが必要になってきますので、これを入れて使用してください。切れ味をですね、少し試してみたいと思います。まずですね、角材を切った後に大きめのですね、丸太を切って、その後に竹を切って、この厚み 1.1 ミリのですね、チェンバーがですね、どのくらい切れるのか、ちょっと試してみたいと思います。はい、今ですね、10センチ角の角材切ってみましたけど、力を入れずにもう乗せとくぐらいで、スーッと切れ味に任せて切れるぐらいで十分ですね。はい、次にですね、丸太をちょっと切断してみたいと思います。大きさはですね、これ今ガイドバー30センチなんですけど、こんな感じですね。ほぼギリギリの大きさ。これでどのぐらい切れるのか、ちょっとやってみたいと思いますね。
がにですね30センチ、まあ、ギリギリの大きさの丸太だったんですけど、まあ、時間をかければ切れるという感じですかね。スパッと切れるイメージはないですけど、こういうのが何本かある時でも、まあ、十分対応できるかなという切れ味だったと思います。はい、次にですね竹をですねどのぐらい切れるのか、まあ、切り口も含めてやってみたいと思います。はい、竹を切ってみましたけどね、こんな感じですね。最後の方だけ少しまあバリが出る感じはしますけど、通常のですね竹を切って片付けるぐらいの作業であれば十分に作業できると思いますよ。はい、次はですね今満充電終わりましたけど、この電池が切れるまで、この10センチの角材を切ってですね、どのぐらいまで切れるのかちょっとやってみたいと思います。はい、今結構ね切りましたけど、バッテリー残量今ちょっとどのくらいあるのかちょっと確認してみましょうね。あと2目盛りぐらいはありますね。はい、じゃあちょっと続けてまた切ってみたいと思います。そこは限界かな。はい、今、バッテリー切れましたね。握っても動かない状態ですね。結構切れましたよ。一束はこれ10枚なんですけど、数えてみましょうかね。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、 これ100枚、はい、1,2,3,4,5,6,7 と2,4,6,8,9、なんとですね、満充電にして179カット、今回ですね切るときに1回も止めずに連続的に切りました。それでもう179カット切れてきます。十分切れてるんじゃないでしょうか。見てください、ノコグス切りましたこんなにノコグス出ましたよ。はい、今回ですね、スチールのバッテリーチェーンソー MSA120CB のご紹介いたしました。先ほど実演でカットしましたけど、カタログ上ではですね一応 10×10 の角材100カットということで書いてましたけど、実際ですね179カット、すごいですよね。それとですね、こちらの機種ぜひですね一回使ってみたい、気になる方がおられましたらですね、今、現在全国のスチールショップで、スチールショップ製品レンタルというのをやっています。詳しくは全国のスチールショップまでお問い合わせください。今回もご視聴いただき誠にありがとうございました。